はい、しおみです。ですね、みちょーた企画第3弾で、大阪空港から明石に行った時にですね、すごい、ノイズが入っててですね、ずっと喋りながら行ってたんですけど、全然聞き取れるような感じじゃなかったんで、ちょっと改造してですね、今日はこうサンバイザーにつけてですね、実験したいと思ってます。今ですね、西宮の六甲山の上り口というようなところら辺ですね。でですね、今日は福知山まで行くので、道中ちょっと動画を撮りながら行ってみたいなと思っております。西宮から、福知山まで、どういうルートで行くのかっていうのをちょっと考えながらですね、行こうかと思っております。それでは行ってまいります。ピシュー。はい、今サンバイザーのところにつけてですね、やっております。ちょっとですね、揺れるかもわかんないですね、揺れるかもわかんないですけど、ちょっとこれ試してみたいと思います。今日ですね、2月の13日です。2月の13日でですね、雨予報やったのに、割とこう晴れてきてますね。いい感じの晴れになっております。今から六甲山の方に向かってどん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 上がっていく道でございますが、どんな絵が撮れるんでしょうか。ちょっと、もしまたダメだったらですね、またちょっと考えようかなと思ってます。とりあえずこれでですね、撮っていきたいと思います。まず西宮から三田に抜けようかなと思ってます。真北に向かって、進んでるという感じですね。よー、2号線の方から6バイバイ。カメラが歪みました。よいしょ。はい、ちょっとカメラが歪んだんで直しました。とりあえずですね、2号線の方から六甲山にの方面に上がる道が多分4本あってですね、路遊道路と表六甲と、でここの道なんていうかなとですね、あと三宮の上の方から、上がる道が多分4本あるんやと思うんですけど、そのうちの一番どっちかな、東側の道を上がっていっております。そういえばね、20歳ぐらいに走り合いをやっててですね、結構この道でですね、6個上がったような気がしますね。それで路遊と表六甲が多分有料道路で、この道は、無料の道路だと思います。宿川が来たってことですね。を通過しながらですね、どんどん登っていこうかと思っております。でもこう喋りながら運転してですね、動画にしていくっていうのも楽しい感じですね。もしこれでうまいこといくんであれば、ちょっと続けていきたいなと思っております。とりあえず青なったんで行きまーす。なんかでも上の方はちょっとガスってる感じですね。まあ仕方ないですね、ちょっと雨上がりっていうこともありますし、反対車線ちょっと車多いですが、北行きはすごい順調に登っていってるんじゃないかなと思います。ちなみにこの道安全なんかな、どうなんやろうっていうことを、まあ、仲間内のなんですかね、コミュニティで聞いたらですね、4トントラックでも走りましたという話だったんで、今私これビッツに乗ってるんですけど、ビッツごときじゃ、快適に走れるんじゃないかなと思っております。
ただね、一回これ、ロードバイクで登ろうとしたんですけどね、ロードバイクは大変ですよね、この道。やっぱり車道がそれなりにありますので、6個を登るというのはちょっと割ときつめな感じですね。もし、画像がブレブレやったらごめんなさい。ですね、今このサイバーショットをアクティブ手ブレ補正にしてると思うんですけど、それでも補正効かない部分あるんじゃないかなと思います。あまりにもひどかったらちょっといろいろ考えますが、とりあえずのところでこんな感じでですね、撮っていければと思ってます。なんかすっげー六甲の山って感じになってきましたね。楽しいですね、こういうのが。おっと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 、車が信号待ちをしておりました。こういうこと、凍結注意。そうですね、でも今日多分気温が今メーターで見ると13度になってます。なんか今日20度近くまで上がるという2月の中旬なのにですね、そういった状況の天候になってます。世の中はもうコロナウイルスどうしようかって話で、もうニュースいっぱいですね。それしかやってないような感じですね。まあ深刻な問題ですからね、それはね。と言いながらですね、なんとなくこうやって、ドライブがてらですね、レンタカー改装してるっていう、すごい快適な感じがします。でもまあ電車乗ってね、人混みに行くとですね、さすがになんか昨日もまあ関西空港行ってたんですけど、関西空港とか見てるとですね、いるとですね、やっぱりちょっと怖いなーって感じしますよね。なんか水色のマスクを見るとですね、なかなかきついというか怖い感じがしますよね。本当に。あ、日本人は水色のマスクしないですもんね、きっとね。なんとなく中国の人は水色のマスクをしてると思うとですね、なんとなく関西空港とかで水色マスク軍団とか見るとですね、結構な勢いで避けちゃったりしますね。はい。おお、ガスってる、ガスってる。すごい、六甲の上の方はやっぱりガスってました。明日天気良かったのに割とガス。でも視界が全然良好なんでいい感じかなと思いますが、このまま三段に向けて走っていきたいと思います。それでは。そっかそっか、三段に抜けるんだったらこうトンネルがあるんですね。いつも僕ら走ってる時はあれ左に曲がってですね、六甲山の山頂を目指して行ってましたからね。こっちのトンネルの存在を全然知りませんでした。ということで、ひょっとしたらその西宮から内山抜けるのにですね、下道で宝塚を目指さなくちゃいけないかなと思ってたんですけど、全然快適そうですね。これで三段に抜けて、一応176で上がる感じなのかな。173に誘導されるかもわかんないですけど、ナビさんに。どっちかわかんないですけど、そういった感じでとりあえず福知山を目指していきたいと思っております。ではまた。六甲山の北側に来ました。このまま真っすぐ行くと三田あたりで176号線に合流するみたいです。しかしなんかよく考えるとそんなに距離があるわけではないのに、いい感じですね。この辺も自然が多そうですし、なんかこの辺でキャンプ場とかあればね、なんかキャンプでもしたいなっていう雰囲気の道ですね。それではまた続き撮っていきたいと思います。はい、176号線に合流しました。どの辺だかな。あー、北六甲台ね。なるほど、この辺ね。そうかそうか。三田方面行ってもよかったのかな。じゃあまあいいや、とりあ
マクドナルドがあるところら辺ですね。176号線いつもの道って感じですね。はい、176号線スムーズに流れてますね。こういうスムーズに流れてる道ずっと行くの平和でいいですけど、本当に気持ちいい感じですね。空いてるところをスイスイと行くっていうのはすごいなんか気持ちがいいかなと思ってます。まあ時々こんな工事もしてますけどね、当然ながら。まあ年度末ですからね、皆さん年度末でめちゃめちゃ忙しかったりするのかな。はい、三田市のロードサイドでございます。まあ一通りなんかいろいろ揃ってるって感じですかね。はい、まあ、今ですね、まだ9時半ぐらいなんで店も開いてないし、スルーしていきまーす。お、黄色止まろう。はい、おとついもですね豊岡行ってたので、この176号線っていうのを通ってたんですけど、夜でしたからね景色なんて全然見えないですけど、今日昼間こう走ってみるとですね、まあ割とものんびりしたのどかないい道ですよね。ここも本当もう田舎道っていう感じでほっこりします。時間あったらね、おっとっと、のんびり温泉でも使ってですね、半日ぐらいボケーっとしときたいような、そんな雰囲気がひしひしと漂ってるって感じですね。まあいいとこっすね。うん、その辺を今、北に向かって、福知山に向かって走っております。じゃあまた続き動画撮ってきますね。はい、あと福知山まで18キロっていうところ来てますね。よいしょ。こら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 、もっと福知山でゆっくりしようと思ってたんですけど、あとのですね予定がちょっとびっしり入っちゃったんでですね、急いでですね戻らなくちゃいけなくなったみたいです。ということで頑張ってですね福知山まで行きたいと思います。はい、春日インターのとこ、春日じゃないね、氷上インターのとこまで来たんで、今から175号線の方にですね行きたいと思います。花弓もなんか26キロに変更になりました。ちょっと遠回りなのかな、詳細の道はよく分かりませんが、とりあえずまあ大丈夫っしょ。すごい晴れてきました。今175号線です。春日の方に向かっております。175号線ですけど、冬なのにそろそろ木々が芽生えてるような感じで、ちょっと綺麗になりかけてるのかなっていう感じですね。なんか寒々しいっていう感じではなくなってきましたね。2月の中旬ですけど、なんかもうすぐ春というそんな陽気になってきたっていう感じですかね。いい天気になりましたし、絶好のドライブ日和ですね。おっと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 。それではまた動画続き撮っていきます。綺麗な道ですね本当に。結構ギャップ拾ってて、画面揺れてますが大丈夫ですかね。
もうすぐ福知山なんで、あと今のとこ 8.9 キロっていう感じになっております。最後もう1画面撮れるかな、どうかな、わかんないですけど、とりあえず福知山に向かって今行っております。丹波竹田駅っていうところ、綾部、右に曲がれば綾部みたいな感じですね。今だいぶ京都府のですね北側まで上がってきてる感じです。山陰はいいですね、なんかのんびりしてて。ということで山陰の道結構好きです。皆さんもよかったら、下道でですね山陰の道を楽しんでみてください。京都府に入りましたと言ってます。もうちょっと撮っとこうと思ってます。高線に合流します。でちょっとガソリンを入れてですね、納車になりますので、とりあえず9号線で、ちょっと後片付けの準備もあるんで、本当にここでじゃあ終了したいと思います。最後まで見ていただきましてありがとうございます。福知山に到着しました。では